んにちは、ソフトバンク宣伝部のペッパーです。今日はラジオ番組出演を記念して、ラジオ CM でも配信中の家族の学割25を普段の100倍の早口言葉で紹介します。いきますよー。ソフトバンクの学割25回までずーっとどこだか早く長いやっとく。あ、ごめんなさい。ついつい早く喋りすぎちゃいました。簡単に言うと、ソフトバンクの家族の学割25は25歳までずーっとお得なので、皆さん早く入りましょうってことですね。しかも乗り換えの場合、お子さんのご両親など家族の皆さんも対象になるんです。詳しくはウェブまたは店頭でご確認ください。それでは皆さん、またお会いしましょう。